皆さんこんにちは、ゲンジムの健介です。本日はバドミントンのフォームを改善する方法とその重要性についてまとめてみました。バドミントンの自分のショットがこううまくいかなくてフォームを改善したいなと思っている方は多いと思います。例えばスマッシュを速くしたいとか、ショットを正確に入れられるようにしたいですとか、あと自分のショットが相手に分かりづらくしたいとか、そういった理由ですね。なんですけども、フォームを改善したいけどどうすればいいのか分からないという方のために今回はこの動画を作成しました。この動画を見ていただく前に一つお願いです。ぜひ高評価を押していただきたいんですけども、それは最後まで見ていただいた後で大丈夫です。最後まで見ていただいて、ほんのちょっとでもいいのでためになったなと思っていただけましたら高評価をしていただけると嬉しいです。では行ってみましょう。今回の目次こんな感じです。フォーム改善の方法、フォームを改善していくことの重要性、無理にしなくてもいい、こんな感じで進めていきたいと思います。最初の一つ目ですね、フォーム改善の方法。ズバリ私が思うフォーム改善方法のおすすめは、上手い人の真似をして自分との差を埋めていくです。これどういうことかと言いますと、自分と体型が似てる上手い人のフォームを真似してみましょう。近くの先輩ですとかチームメイトとかでもいいんですけども、おすすめできれば実業団の選手や世界のプレイヤーを真似するのをおすすめします。最近では YouTube などの動画メディアの普及によって、今まで以上に上手い人のプレーを見れる機会が増えています。上手い人のプレーを見ることで自分のプレーをそれに近づけていきましょう。その上手い人との比較をするときに1個ポイントがありまして、そのポイントというのが、自分と体型が似ていてプレースタイルが似ている選手ですね。なんで例えば私、身長173センチの体重が70キロ前後なんですけども、本当に私が尊敬している選手で遠藤選手ですね。遠藤選手がだいたい同じ体型ぐらいで、私腕短いんで腕の長さとか結構致命的に違うんですけども、私は結構遠藤選手のプレーを見て参考にしています。で、逆に私が例えば身長が高い選手ですね、リンダン選手とか180ぐらいだったかな、リンダン選手のしかも左利きのプレーを真似しちゃうと、打ち方であったりとか、ここからこの角度でこの身長じゃないと打てないとか、身長が違うとプレースタイルも変わりやすい、打ち方も変わりやすい。特にネット近くのショットとか、背が低い方だと潜り込んで上から打てるのが、背が高い選手だと打ちづらいので、こう前で打つようになったりですとか、そういった打ち方も変わってくるので、できれば同じ体型の人を真似してあげる、真似するのがいいなと思います。この実際に真似るときに重要なのが、自分を客観的に見れるかどうかですね。この自分を客観的に見る方法は、1個目動画を撮る、2つ目鏡で見る、3つ目他の人に見てもらうなどの方法があります。自分の実際のプレーを把握して、上手い人のプレーを把握して、それをこう近づけていくといいますか、これがすごい大事だなと思います。私この YouTube の動画撮ってるので、結構自分のプレー見てるんですけども、やはり自分のプレーを動画で見ると結構愕然とすると言いますか、こんなん全然遠藤選手やねと思いながらいつも見ながらやってるんですけども、なんで自分のプレーをまず把握する。意外と腕が上がってるつもりだったけど下がってるとか、プッシュを前で打ててるつもりだったのが、実はここら辺でこうやって頑張って打ってるとか、そういう気づきがあります。で、上手い人はどうやってるかっていうのを見比べて差を埋めていくっていうのが大事かなと思います。その時注意するポイントは、足の運びとか重心移動、肘の高さ、ラケットの高さ、体の傾き具合、腰の高さなどなどです。これもポイントを見ながら比べていければいいなと思います。こうやってフォームを改善していくっていう時に、さっき1個って言ったんですけども、1個重要なポイントがあります。それは、フォームが似ていたとしても入らなかったりミスの可能性が高いのはダメです。なのでバドミントンは見た目の綺麗さを競う競技ではありません。なのでフォームを改善することは、あくまでも自分がイメージしているショットを打つためにフォームを改善していきます。なので上手い人の真似をしろって言ったんですけども、上手い人のフォームに一見似てたとしても全然入らないショットだったり、スマッシュが遅かったり意味がない。例えばスマッシュの話で言うと、速いスマッシュを打つのが目的で、その近道が上手い人のフォームを真似する。上手い人のフォームを真似したからでいてスマッシュが速くなるわけではないと言いますか、で結果が全てじゃないですけども、あくまでもフォームを改善するのは自分が打ちたいように打つための手段っていうのをまず覚えておきましょう。フォーム改善の手順としましては、一番最初が上手い人のフォームを真似る、2つ目で練習や試合で試す、
大体ここで終わっちゃう人が多いんですけども、こっから試合で生かすために調整を行っていく、なんで実際に試合で使えるショットにしていく、で最終的に試合で勝つ、でこの最後の試合で勝つっていうのがフォーム改善の最終的な目的になります。なので上手い人を真似て最終的に自分のスキルに落とし込んでいきましょう。時々まあ試合会場とかでもすんごいフォームが綺麗であったりとか、基礎打ちがめっちゃ上手なんだけど、こう対戦する前とかちょっとドキドキするんですよ。あ、この人強そうだなとかって思ったりするんですけど、実際試合してみるとなんかあんまり強くなかったりとかんっていうのがあったりします。で逆に一見そんな強そうに見えないんですけども、試合をしていくとやっぱ狙いどこが良かったりとか、意外性のあるショットを打ってくるとかして強い人が結構います。フォーム改善していくのは大事なんですけど、フォーム改善するのが目的じゃなくて試合に勝つのが目的、ここを崩さないようにしましょう。はい、これが一つ目ですので、二つ目がバドミントンのフォームを改善していくことの重要性。ズバリバドミントンのフォームを変えていくことは競技レベルを上げるための進化です。進化です。感じた。バドミントンのフォームは必要に応じて見直して改善していくべきです。いいショットを打つためにはしっかりシャトルに力を伝える必要があります。力を伝えるためには効率の良いフォームが整っている必要があります。いいショットが打てるフォームを身につけることでバドミントンの技術が向上します。そのためには日々の試行錯誤がすごい重要になってきます。ある程度のショットが打てるからもう自分はこのフォームでいいんだっていうので行くのもまあありなんですけども、少しでもあ、こういう風にフォームを変えたら上手くなれるんじゃないかとか強くなれるんじゃないかなって思ったら、それはやるべきだと思います。これバドミントンの話ではないんですけども、誰もが知っている有名なイチロー選手ですね。私すごいイチロー選手尊敬してるんですけども、イチロー選手は毎年バッティングフォームを改善していくことがすごい有名でした。なのでシーズンまたぐともう全然打ち方が変わります。例えば振り子打法って有名だと思うんですけども、足ブランブラン振ってタイミング合わせて打つ方法ってのをずっとやってたのが、メジャーに行ってメジャーの球速が速いかなんかの理由でその振り子をほとんどしないようになりましたっていう風に、超一流のプレイヤーでもというか超一流のプレイヤーだからこそフォームを改善していきます。フォームを改善するっていうことはもしかしたら自分のショットが崩れてしまうリスクもあるんですけども、そこをあえてやっていくのがやっぱ競技の醍醐味といいますか楽しいところなんじゃないかなと思います。なので私は、バドミントンのフォーム、自分がちょっとでも進化できるなって思ったらどんどん変えていくべきだと思います。これが2つ目です。で最後、フォーム改善は大事だけど無理にしなくてよいというお話、今してけって言ったのにしなくていいっていきなりこういう話になるんですけども、これはどういうことかと言いますと、無理に改善しなくてもいいんじゃないかなって思うパターンですね。これが3つあります。1個目、大事な大会が近い。2つ目、意外性で点数が取れる。3つ目、改善する優先順位が低い。順番に考えていきたいと思います。大事なバドミントンの大会が近い場合ですね、まずもう直近に大事な大会を控えている場合はフォーム改善はすごいリスクのためにやめた方がいいと思います。なぜならばフォーム改善の過程で逆に弱くなってしまう可能性が高いからです。結構そのフォーム改善していく時って意識がそっちに持ってかれちゃうと言いますか、試合に集中できなくなってしまうことが多いです。なので大会、例えば1週間前とか1ヶ月前にスマッシュこうしたら速くなるんじゃないかなって思ったとしても、その期間でしっかり改善できればいいんですけども、できなかった時のリスクがまず高いのと、試合中にそれがずっと頭によぎっちゃって試合に集中できなくなってしまう、で結果弱くなってしまう、そうするとやっぱ本末転倒になるので、大会直前のフォーム改善は控えた方がいいでしょう。なのでいい意味で短期的な諦めと割り切りは大事かなと思います。これが1個目です。で2つ目、意外性で点が取れる場合、上手い人と自分のフォームに大きな差があったとしても、そのおかげで点数が取れるのであればそれはありかもしれません。これどういうことかというと、いかにフォームが綺麗になったとしても相手にとってそのフォームが分かりやすかったり取りやすかったりしたら点数に結びつくことができません。めっちゃ速いスマッシュボーンって打ったとしてもコースが分かってたら相手に取られてしまいます。それよりもすごい極端な例なんですけども、もうわけわかんないフォームで、わけわかんないフォームって言うんだったら、例えばスマッシュこうやって打ってたのが、なんだろう、こんな、こういうわけわかんないフォームで打ったとして、それで点数が取れるのであれば、それはありなのかなと思います。ちょっとここの判断は難しいんですけども、それも他の人と違った個性であって、それを貫くのはありかもしれません。特に全国大会などの一発勝負ではこのような意外性が結構大きな強みとなります。
なので自分の個性を尊重しつつフォームを改善していった方がいいと思います。これが2つ目ですね。で3つ目、改善する優先順位が低い。例えば自分がヘアピンのフォームが得意だったとして、あ、これやったら今80点だったヘアピンが90点になると感じたとします。なんですけども、80点から90点に持っていくヘアピンのフォームがあったとして、もう一個スマッシュ自分が苦手で40点だったとします。それが、あ、これうまくやったら80点になるんじゃないかなっていうのが思いついたとします。そういった時にヘアピンの10点を埋めていくのもまあありなんですけども、それよりもスマッシュの40点を増やしていた方が結果試合に勝てるようになります。なので改善する優先順位、この場合はヘアピンよりもスマッシュを個人的にはやった方がいいんじゃないかなと思います。最終的にどっちをやった方が強くなれるのかなっていうのを念頭に置いて練習を組み立てていってフォーム改善をしていった方がいいんじゃないかなと思います。このように長期的に見ると日々フォーム改善を見直すことは非常に重要なんですけども、改善するタイミングであったり順番、練習メニューなどなど、勝ちにつながるかなどの総合的に判断していくのがいいでしょう。でこんな時に信頼できるコーチなど、あとはまあチームメイトであったりとか、そういう心許せる方と相談して練習メニューを計画していくのもありなんじゃないかなと思います。はい、以上こんな感じです。まとめますと、1、フォーム改善の方法、ズバリ上手い人の真似をして自分との差を埋めていきましょう。2、フォーム改善をしていくことの重要性。フォーム改善はバドミントン上達に必須です。常に試行錯誤して改善して自分の技術を上げて進化していきましょう。3つ目、無理にしなくてもいいです。大会前や自分の個性が強い意外性であるショット、あとは改善順位が低い場合は無理にやらなくても OK です。はい、こんな感じでまとめました。いかがだったでしょうか。私自身も結構フォームは悩んでしまうんですけども、頭でこうぐるぐる考えちゃうよりもシンプルに誰かを真似して速くなったらそれで OK、 上手くなったらそれで OK っていうようにシンプルに最近考えるようにしています。少しでも今回の動画がためになったと思いましたら、動画の最初にもちょっとお話しさせていただいたんですけども、高評価だけ押していただけるとすごい嬉しいです。はい、では次の動画でまたお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。